はい、こんにちは、速稼塾の久保です。今回のね、この神道花屋龍馬シリーズなんですけども、なぜかね、2つちょっと問題が起きてまして、問題ってほんでもないんですけども、1つはね、あまり気にしなくてもいいんだけども、再生回数がね、すごく極端に悪いんですよね、このシリーズ。なんでなんかな、私がね、ちょっと勝手なこと言いすぎるのかなと思うんですけども、もう1つはですね、少ない中でもものすごく身に染みた方が私の方にご連絡くださる例があって、まあ、特に女性ですね。男性はいかにこうあるべきかみたいなね、ガチンコ男塾もスタートしまして、この前ね、男さんくんっていうのをやったわけなんですよ。男塾さんくんってやつを、まあ、こちらの動画よろしかったら概要欄つけておきますんで、まだご覧いただいてない方はね、見ていただきたいんですけども、まあ、男はね、どうあるべきかっていうことをつらつらとこのガチンコ男塾の中ではね、語っていこうかなと思うんですよね。ちょっと硬派を演じながら、で、最初の男塾3区の中で、まあ一つ目はね、まあ、女は一人で十分だみたいなところがあるわけなんですけども、まああそこにもね、結構こう古めかしい概念ですけども、共感してくださる方がいらっしゃって、まあ女性の方からね、まあ、一通メールをいただいたりしたわけなんですけども、まあ、そうなんだよねとまあその方が言うにはね、まあ、自分はまあこの年になってしまったけども、考えてみれば男性にね、騙される人生を送ってきましたとかね、信じていた人にまあ彼女がいたりとか、裏切られたりとかしてね、いざという時には逃げてしまったりとかっていうので、今気がついたらボロボロになった私がいますともっと早く、そういった久保さんみたいな方に出会っていればみたいなことを言われてましたけどもね、いや、もっと早く出会っててもね、あなたとはどうにもなってないですよみたいなことも、その時はちょっと申し訳ないけど言わせてもらったんですよね。というのがね、やっぱ全ては自分なんですよ。全ては自分、男も女も全ては自分が、良かれと思って選んだこと、もしかしたら危ないかもと思って選んだこと、もしくは選ばなかったこと、その結果が今日に来てるんで、誰かに騙されたっていう発想があるようでは、せっかく傷つきながら過ごしてきた今までの人生は何も見えてなかったんじゃないかなっていうようなね、まあそんなことをちょっとその方にはちょっとメッセージを送らせてもらったんですよ。まあそのね、叩きのめそうと思って言ったわけじゃないんですよ。でも2点3点するこの人生の中でね、最後ボロボロになった自分だけが残っていた。そこで何に気がつくか、何を学んだかなんですよ。それは自分の見識なんですよね。二足三門の男に気を引かれてしまった、その自分の見る目は何だったのか、弱さだったのか、それとも一瞬見せるその男性の優しさだったのか、にしても、にしてもね、男女関係ってのはワンサイドではいかないですから、両方が組み上げるものですからね。だからやっぱり見抜いていかないといけない。騙されたではなくて、勝手に信頼したと言ったらね、ちょっと冷たい言い方になりますけども、いや、本当にそうなんですよ。他の人はその、ね、女性相談いただいた A さんなら A さんですよ。その A さんという女性が選んだ男性、他の人はその男性を選ばなかったわけですよ。危ないと思ったわけですよね。でも A さんだけはそこに行ってしまったわけなんですよ。だから同じものを見ていてもね、人によっては見えるものが違うんですよね。何を見ているのか、表面を見てしまったのか、心が見えなかったのか、その人の未来が見えなかったのか、本性が裁ききれなかったのか、それとも自分と付き合う中でその男性はそういうふうになってしまったのか、いろいろとね、まあ、振り返らないといけないところがあると。これはね、結構ね、心をえぐるような対話だったと思いますけども、ただやっぱりね、いいよいいよって言ってても意味がないんで、何がしかの相談を持ちかけてきたってことは解決したいと思っているからだなと私は解釈したんで、あなたのここがそういう間違いを繰り返させたんだよということをね、まあ突きつけないといけなかったなってことですね。まあそういうふうに、まあ、濃い方がずっと残ってくれてるんじゃないかなと思うんですよ、このシリーズは。というよりも私の動画全般的にですけどねなんかね、そのいわゆるね、ぬるま湯っていうやつですけどね、お風呂に入ってていい湯だなと思ってても、それね、気がついたら泥でしたよと、体汚れてますよっていうことを気づかせてあげないといけない。
でも本人は、いやいや、とってもいい湯加減で、匂いも変じゃないよ。いやいや、よく目を覚ましてくださいと。目を覚ましたらそれが泥であってね、あなたの体を蝕んでることが分かりますよと。あなたは騙されている。しかもそれ意図して騙されてるんではなくて、あなたも消極的合意のもとを騙されてるわけなんですよ、ね、怪しいと思ったことも追求しなかったでしょと、ほぐさなかったでしょと。もしかしたらこれ暴いた方がいいのかもしれないと、追求した方がいいのかもしれない。でもそれをするとこの関係が壊れるかもしれないから先延ばしにしようと思った結果が今日じゃないですかと。どんなにかね、20代前半の頃は美しかっただろうという女性が今本当にボロボロになってね、這いつくばって生きてるわけですよ。あの時自分をもてはやしてくれたね、自分を抱きしめてくれた男性はもういない、守ってくれた友情強き女性ももういない。ボロボロになったあなた一人がそこにいるわけですよ。そして腹をすかしたね、腹をすかしたあなたの子供がその傍らにいるでしょう。まあ本当割を食うのはね、女性なんですよね。いつも男女関係でね、私はね、そのね、男尊女卑でも何でもないんですけども、これに関してはね、五分五分じゃないと思いますね。なんかね、男女関係のもつれの後でダメージを受けるのは女性の方なんですよ、結局。社会的にも精神的にも肉体的にもね。だから女性の、まあ、早じまいっていうんですけども、まあ、自殺っていうのは男性のね、責任がすごく重いなと思うんですよ。特に交際していた男性がいながら守れないならまだしも災難でしまうというね、そんな関係があるわけですよね。まあ、だから本当浮気は良くないなと思うんですよ。はべらしていい気になってるのは男だけでね、そのダメージを全て女性に押し付けて、はいさよならよみたいなね、ことをやっぱ繰り返しているんですよね、男の人生っていうのは、男の歴史か。だからそれは男性が軽蔑される理由の一つではないかなと思いますし、まあ、何言ってるんでしょうね今回はね。そんなことがね、ありますね。でそういうのを私もね、20代で自らが20代でいた時のことを考えると浅はかだったなと。その今のこの気持ちのままね、私は20代を過ごしているんだったら、もっとね、涙少なき女性の人生を作ることができたんじゃないかなと思うんですけどね、まあ今回は私一人の反省になりましたねただああそれわかるわ、俺もそうだよっていう方がもしかしたらいるかもしれません。それがあなたかもしれないもう償えないですよこの罪は。自分はすっきりとね、次の人生を送ってるつもりでもこのカルマは大きく刈り取る時が来るんじゃないかなと思いますしね。どうなるでしょうね。いやー本当に YouTube 活動やってきてこうやっていいこともありますけども、もしかしたらいつかね、私のことで人生を毀損された方がね、もしかしたら女性が感情論でね襲いかかってくるんじゃないかなと思ってるわけですけど、私は後ろめたいねことがねそれほどあったかな、わかんないですけどね、ないはずなんですけどね、まあ行ってらっしゃいですよ。またお待ちします。